目の前のバッターを打ち取る投手の役割なんてそれだけじゃねえのか。お前に助けられた。よく抑えてくれた。謝るなよ。おいおい、何してんだあいつ。まさかの予告セーフティー。こいつ、行かせてください。最終回、古谷、エースである。お前が決めてこい。とっくに変えられてたよな。これが背番号の違い、エースと控えピッチャーの差。エースはそこまで信じてもらえるのかよ。おかしいだろ、リアクションが。打席ではお前に負けるつもりねえんだよ、沢村。絶対送ってやるからな。目つき悪いのが。眉毛剃ってる。喧嘩強そうだなこいつ。初球インコース、パーン、ストライク、バッター。スコアは5対2。参考リードは変わりません。聖堂のピッチャーは沢村です。2年のサウスポー、沢村英雄。まっすぐ。カイだ。カイだな。え、なんだこいつの球、掴みきれねえ。ナイスボール英雄君。ナイスボール沢村。すごいよな今日の沢村。いついかなる場面で登板してもベストなピッチングを。見逃し三振。グレート、決めましょう天下先輩。空振り三振。最後はレフトフライで試合終了。おはようございます。朝練日和ですよキャップ。何時。俺はエースになるためにここに来てるんだ。がっかりさせないでくださいよみゆき先輩。これでも自分はまだまだ元気ですよ。よかった。そうか、あいつらと野球できるのもあと3ヶ月か。誰がどう見ても敗因は僕だ。エースとして全く役目を果たせなかった。いいや、全部俺が悪い。エース、エース、うるせえな。俺が頼りないから負けたんだよ。俺が悪い。僕だよ、全部俺。はい、そこまで。みんなも集まってきてるし、そろそろミーティング始まるよ。背番号は一旦白紙に。特に3年生には誰が選ばれても。さあ、晩飯か、食らうぞ。気合入ってんな。今日は一人目立ちまくってたもんな。沢村、負けられねえな。負けられねえよな、俺たちも。そうやで。うるせえ、声がでけえよ。しかしその裏、7回表、只野のタイムリーで再びリードを2点に広げたところ。優勝したとはいえ、稲実はすっきりしないかもな。得られるものはあったか。日本一のピッチャーになる、その目標は変わりません。やっぱり欲しいものですか、エースナンバー。ピッチャーやってりゃ欲しいに決まってんだろ。昨日の立ち振る舞いは良かったですよ。これは褒められているのか。もしかしてお前、俺の球受けたくなってんじゃないのか。それはないですね。やっぱりわからん。今はまだ俺にその権利はありません。必ず一軍に上がってみせます、その時には。1年、バッテリーと守備を入れ替えるぞ。ピッチャー浅田、マウンドへ。はい。食堂居残り組の意地、先輩たちに見せつけてやろう。奥村君、奥村君の期待に応えられるかわからないけど、精一杯投げるから。沢村、なんで告れとんのよ。試合見るんやったら堂々と見てやろうよ。俺の期待なんかに応えなくていい。拒否された。まずは目の前のアウト一つを取りに行こう。うわ、始まる、始まるよ。まだ本格的に練習に参加していない1年だし。隠れるな。痛い、やめて。中学の先生にそう言われたのが悔しくて。トレイク。2球目バントしてきた。前だ、前、前に出るぞ。マジかよ。試合はこれから、これから。心配してるのかと思ったら、今度は打ち崩せか。覚悟しとけよ浅田。一つ一つアウトを積み重ねていこう。大
月の関東大会も見に行かせます。西地区から3チームって本当に考えられないブロックですよ。一軍合流、3人合流ってことはいずれ3人弾かれるってことだろ。春からベンチに入れたのも分かる。ダセ先輩の意地、クソ譲りたくもね。ちょっと麻生、そこ邪魔。ここ入り口だし。あ、奥村君ってどんな本読むんだろう。まだ体ができていないものが多いな。それを踏まえた上で4名を2軍に合流させる。2軍、必ず1軍に上がってみせます。2軍、早くしないとあの人が引退してしまう。ギャラリー多いやん、どこから聞きつけてきたんや。たまらんな、あの目。ボール。今日球数多いな。ほな行こか、ツアド。ここ最近球使った練習してないからな。ふっ、おっ、うっ、足りねえんだよ。ストレート3つ。チームを引っ張っていくんは俺たち3人だから。マウンド上がりて、強えな、セド。これで2軍だろ。今日一度もサイン出してない。いやいや、やられました。最後はうちに運があっただけです。偏屈じじ、タヌキが。明日はどこ。京都大黒。夏の予選までのこの期間、調子が上向くもの。今日本体は群馬だよな。先発は沢村先輩だろ。目の前の敵を倒すことに集中するだけだ。結構入ったな。こっち来られたんですか。先発はサウスポーの沢村か。その評価は正確ではないですね。甲子園でうちに当たらなかったから。うちのチームの足を意識してくれればくれるほど。うちの野球で見定めてやろうじゃない。やっぱり欲しいものですか、エースナンバーって。一つずつな。大きなチャンスをもらっていたんだな。認めさせたくて。一球、一秒二球。何円のヒット。ワンケン、ストライク、ファウル。不敵なり、三幸和也。勢いで押し切れるほど甘くはない。大丈夫だ、丁寧に詰めていこう。気持ちまで逃げてはいけない。次のバッターに与える印象も変わってく。ストレイク。高め、釣り玉。いや、コースギリギリ。やられた。今日一のストレート。クチェル、アウト。クイックのスピードが上がった。さあランナーいなくなったぞ。アウト。仕込むも何も。ストライク。完成されていないということは、今日の経験も間違いなく。そういう指示なのか。やっぱりそこに立っていたい。死んだ。スリーアウト、チェンジ。己の足を過信しすぎだ。
切り替えて。あ、そう、この回から守備につけ。おお、麻生、いいところに嫌がんな。アウト。群馬の皆さん、彼は小湊春一。次の回からスライダーに狙いを定めるぞ。グリップは目いっぱい持ってる。まずは相手に気にしてもらうこと。あくまでこちらの思考はシンプル、一振りで仕留める。ライト前でけー、今までで一番リードがでけー。動くと同時に戻った。セブン、カットボール回、ファウル、絶対やられる。ボールフォア、クソ、力んだ。ストライク欲しがっちまった。ゾーンに、ライト前、アウト。三塁ランナー見間、セカンドショート、ホームで刺すつもりで守れ。大事なのは次の一球。ファウル。辛抱強く大野が投げてる。なんとしても見間をホームに。最後は外にこいつを。全てはチームの勝利のために。近づきたい、この夏のために。バッター、アウト。見えてはいたな。ナイススイング。なかなか3つ振れないよ。打順先頭から、最高すぎる。この瞬間だけ譲りたくない目の場所だ。そのポーカーフェイスで崩してみせます。ありがとうございました。結局最後まであのサウスポーを攻めきれなかったか。いいピッチャーだよ。実際沢村英樹、覚えておいて損はしない投手ですよ。ナイスピッチ。満足してねえぞ。正直バックには何度も助けられた。全然満足。活躍すればするほど先輩たちには刺激にもなるし。最近よく眉間にしわ寄せているよな。俺ちょっと肩作ってきます。今日は投げさせねえぞ。真田、投げさせねえぞ。じゃあブルペンからプレッシャーかけてきます。あー、めんどくせえ。ボール、フォア。下位のバッターに何向きになってんだ。際どいところ狙ったんですが。やはり今日も良くないですか。誰よりもエースの自覚を持ってここに来い。よっしゃ、ツーアウト。まだツーアウト。すみません、タイムを。一緒にやろう。え、もう一回。はい。第2試合、この試合も先発マスクは2。悪い、俺スマホ持ってないから。なるほど、
そういうストイックなタイプの人間か。大げさだな。じゃあ目跡でいいよ、教えろ。どこまでも上からだな。今まで挨拶に来た球団の数多分10ぐらい。そっちは10。そっちはまた会おう。